トーマスのキャラクター図鑑、今回はブルーベル鉄道の機関車です。ブルーベル鉄道はイギリス本土にある鉄道で、スクラップを逃れた機関車が所属しています。原作では第18巻のガンバリアの機関車、テレビシリーズでは第4シーズンのブルーベル列車で言及されています。この鉄道には全部で6車両が所属しています。車体番号55のステップ2、原作のみ、ブルーベル鉄道所属です。ブルーベル、車体番号323の女性タンク機関車、次のプリムローズと双子です。プリムローズ、車体番号27番の女性タンク機関車、車体番号488、アダムス、タンク機関車、行儀がよく真面目な性格です。クロムフォード、車体番号2650のタンク機関車、ちょっと厄介者です。キャプテンバックスター、車体番号3のタンク機関車、根は優しい荒くれ者。ブルーベル鉄道の機関車たちを紹介しました。トーマスの原作にも魅力的な機関車が多くありますね。